マジでお願いします。本当に。頼む。もう本当にお願いします。お願いします。本当にお願いします。お願いします。お願いします。うわドーン配信だうざマジで。うざ。もう殺してえな。あ、待って待って。ずっといけっか。ぜ。やりやがったこいつ。ぜいくつ。来た初心はお、やばマジでマジで来ました。マジで言ってるやばい。やばめっちゃやばいやん。えおいすげえめっちゃすげえじゃん。おいうわやばい爆サタ来た。よ専属の方でこれガレージ作れんじゃん。やばっ。マジで初心はやばくね。でも金の方じゃなくて、ほらこっちの方見て背景おおやっべやっべやっべマジで当たってる。やべえやばいね。やべえそらすごいわ。来たね。やばいマークついてる。1あついてる1ってうわー1じゃねえのかこれ。なんだこれ牛のマークだ。あ、そうだね。すげえうわ、これやったね。そこ2回とつります。あ、なんか1回にいます。1回います。1回います。はい、分かってます。オッケー。スコアもらいたいな。いいよいいよいいよ。いや、助かる。サブマだけもらう。サブマだけもらう。オッケー。モンスターボールとかにいるのかな。うん。臭いね。臭いよね。あ、いたいた、外だ。あ、いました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 。外の植木のとこだよ。うん。見えてる。2人ともいる。うん、撃二人ともってる撃ってる。ちょっと当てた。ちょっと当てたけど。ナイス。どういうことだ。1人ダウン1人ダウン1人ダウン。詰めるか。オッケー。詰めるか、ちょっと。ちょっともう1人がわかんないんだよな。そこの木気をつけて。そこの木根元いるよ。これダウンがいる。ダウンがいるそこに。ああ、なるほど。もう1人もいたんだよね。近くに。あ、いたいた。はい、やったやった。ナイス。すげえ。ナイス。やりきりました。ブガッティ取りました。ありがとうございます。あれやばい。フェラーリも取りました。並べようぜマジで。いや、並べよう並べよう。おお発見発見。いけいけ一台取りまよし、取りまこれでちょっと見よう。はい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 。乗ってくれ。これはなんだこれは。すんげえな。うわかっちょええな。これマジで初めて見たぞ。だってなんなら黒金より確率低いもん今。
うん。あ、嘘マジすげえっすわ、これは。熱いね。はっやうわ、早っ U ターンに。早っこの道路沿い行こうぜ。道路沿い行って。早っああ、でもまあ、それねえからあれやけど。すげえな。小回りやば。やばい、これは。かっこいい背面。なんか、エンジン。 This is スーパーカーって感じだね。おい、バスやめろよ、マジで。いや、いいね。やっべ、左のエアコ死んだ。いらねえぞ。ぬるやばくねこれ。ぬるつきがすごい。じゃあブガッティにしよう、リュウジ。競争しようよ。了解。いくぜ。じゃあ橋渡り競争ね。了解。いくぜ。3、2、1、GO。加速なしね。はい。早っ。これは多分ね、今120。あ、いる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 。目の前いる、目の前に。ちょっと降りる。めっちゃやばくね。いや、でも目の前のね、道にいたいや、分かってる分かって30る度分かってる分かってる。見えてる見えてる。ダメだ、スコープねえわ、行くか。そうだね。じゃあ俺が K1 捨ててこれ乗ればいいのか。こうだ。うおで K1 これやばいてか、あっちギリ一応。これでしょ。これでしょ。いつスーパーカータイムじゃん。いや、それそれ。今装備ゲロ。あ、いたいたいた、やばいやばい。言うたろ、東。どこ東ちょっと遠め。もう、邪魔すんなよ。あ出たサンキュー。やばい、俺今やばい。今ドットサイトなんだけど。どこにいんの？丘上行った。もう車線切れた今。わかんねえ。スコープ1本無理。いや、俺、ミスコ。やば。よく当てたな、お前。おい、俺らガレージを。やめろ。ガレージランチャー。ガレージ、お前ガレージくっそ、これ終わんのか。いや、無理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 。ガレージこれ、壮観すぎなんだけど。やばい。じゃあさ、俺ガソリン持ってるからさ、ガソリン置いてやる、爆発させる。いや、実際ね、それはあり。ありだよ。前から行こう、前から。オッケー。真ん中に行こうか。その上とか置けないとネッ置いた。ト。ねえな。えやっぱ前か。じゃあね、これやっちゃおう。見えるね。ほんで、行ったれ。さらば。見えねえな。この距離大丈夫いけ。うん。大丈夫。いけ。じゃあな。生きている。あれ生きているな。やった。くそ、まあ、ブガッティで行くか、じゃあ。うん、ブガッティあんま乗れねえからさ、ブガッティにしようぜ。あ、じゃあ、うん。そうだよね。レトロはだから、初心で行って。あ、そうしようか。オッケー、うん行こう。うわ、かっけえ。何これ。あ、目の前にいる、目の前。六角の根元だ。あ、CS じゃん。成功。こいつと一緒に死ぬ。あ、ごめん。こいつと一緒に死ぬ。あいつら撃たれてるな、めっちゃ。感謝だ。よしよしよし。まだ死ねない。やってんな。どっちお、わかんねレトロ行くか、ちなみに。え。ああ、車で行こうじゃあ。ナイス。あ、いえ。うわ。
止まるよ。ここか。あ、上の方がよかった。いや、もう言うて。早っ。いや、上行くか。ね最後残ったガソリンで。オッケいいかー。上ってどっち？その、こっちの、210とか。いや、おるおるおる。出てる、210の方だ。いいね。うわ、待ってくれ。てか、夜は今からもう。オッケー。今やっといた方がいいって言ってる。ああ、初心。22だ、22。しかも今打ち合ってる。あとや。あ、いるな、あそこに。あそこですね。真下ぐらいに。よっしゃ、見とぜ。それいけよ。やった。うわっしゃやばいやばいやばい。やべえ。これがこれが初心の力じゃ。